はい、そんな感じで、はい、いろいろ見てもらいましたけどね、はい、すごい勉強になりました、はい、僕はちょっとね、建築士の仕事がちょっとどういうのかって大まかなイメージしかわからなかったですけど、そうですね、はい、やっぱりいろんな建築士の方でだってまずなるのが大変ですからね、私のイメージだからいやすごい大変なイメージがありますよ、やっぱ大学でみんなこう勉強してるのを見ると、うんうん、だからすごいなと、うん、なんかこだわりがお二人にはあるということなんで、最後にちょっとこだわりをちょっと語ってもらって、はい、僕らこのライブラリーでこう言語を書くエッセイを書く部分がちょっとあるんですけども、はい、そこにずっと連載してるのが美味しい空間っていうテーマでずっと何かさせていただきまして、はい、まあ、食材と同じようにこう、うん、美味しいっていう感想を持っていただけるような、うん、空間をこういろんな方法で作っていきたい、こう、うん、まあ、安全性もそうですし、塩化、うん、有害物質が少ないものもそうですし、うん、あと持続可能な環境もそうですし、まあ、そういうことを含めて全体を含めて省エネルギーなんかも含めて、うん、まあ、美味しいと言えるような、うん、感じてもらえるような空間を作っていきたいなと思ってます。私ちょっと大きな話になっちゃうんですけど、はい、まあ、ちょっと外れた話かもしれないんですけど、すごく日本の地方もそうなんですけど、海外もそうなんですけど、うん、出張とか旅に出たりとかがすごく好きなんですね、うん、でその時にすごく楽しいな、魅力的だなと思うのは、どこでも同じような町の風景とか、うん、っていうのはとてもつまらなくて、そこならではの食べ物があったり、そこならではの街並みがあったりとかっていうのがすごく楽しいなっていうのも、外国でも日本でもね、でそれっていうのは世界共通で、今何でも建物も同じようなものも建つし、お店もできる世の中なんですけども、そうじゃなくてできるだけこう ちっちゃな循環、例えば自分のところ地元で採れたもの、それは建材もそうだし食材もそうだし、まあ、例えばそのエネルギーもそうかもしれないんですけど、まあ、地産地消って今よく言いますけれども、うん、そういう地場のもの、なるべく近いものでこう建物も生活も、まあ、衣食住全てこう成り立ってると、まあ、例えば遠くからその旅に出かけた時にはすごく新鮮で、すごく面白いなと思っていて、でなんか世界中がそういう街にというかなっていくような、あるいはこう一軒家がそうなっていくような、旅人としてとても楽しいアイデンティティのしっかりとした個性的な家とか街とかになっていくっていうことは、結局はそういうことかなっていうふうにも感じていて、で、まあ、そんなこう地球になったら世界旅行が楽しいなっていう、でそれをすごく身近な仕事でできるといいなっていうような感じでやってるっていうのが。ね、今どこもチェーン店ばっかりですからね。そう、なんかそう前になんか聞いたら日本は建築がバラバラですよねって聞いたことがあって、うん、私もちろん素人だから分かんないんですけど、確かにスイスかどっか行った時に飛行機の上から見たら全部統一された真っ赤な屋根ばっかりだったのを見て結構感動したりしたんですよ、うん、確かに飛行機の上から日本っていうか東京とか見ても、田舎はまあ田んぼと山と川があって綺麗なんですけど、都会って本当に全然バラバラ、うんだなって、まあ、それは もちろん仕方ないことなんですけど、地方地方で取れる使える身近に使える建築材料とか、はい、そういうものを生かしながら作っていくと、その地方独特の風景が生まれてくるんですね、はい、だからある意味で統一感を持ちながら、その地方の特性を生かしたその地方の環境に合ったものが生まれてくるってことが、うん、必然的にあると思うんですね。今どこからでも自由に持ってこれてしまうっていうのがあって、それがまあコストだけで比べてしまうとバラバラになってくるという傾向はあるかと思います。まあ、例えばその遠くのエネルギーとか資材を運んできて、まあ、よそのものをこう奪ってくるっていうんじゃなくて、本当は地元のところで循環して育てていってっていうことがすごい大事だなと。で今の私たちの生活、まあ、こう先進諸国の私たちの生活を続けていたら、今地球が1個あっても3個あっても足りないようなって言われていているんですよね。でやっぱりそれをまあ私たちのこういう建築を設計している人間がどういう姿勢でやっていくかということ、すごく大事だなって思っていて、うん、なるべくその大きな地球の将来を思いつつ、すごく身近な小さなところを考えて、小さなスパイラルで循環するような方法が、ふうに思って
やっていると。なるほど。で多分それは生活クラブの他の建築さんたちも思いの方向は同じで、うん、生活クラブのその他の食材を含めて他のものも多分取り組みも同じ方向だと思いますので、こういうおうち作りをぜひと思う方はぜひ生活クラブの方にホームページの方もアクセスしていただければなと思います。はい、興味ある方はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、分かりました。はい、こんな感じで、はい、今日は初めての感じでしたけども、大丈夫でしたか？緊張しました。なんか結構なんか話足りない部分もあるかもしれない。と思いますの。なんかこう講義受けてる感じでしたね。大学とかで。じゃあぜひ第2弾でもよかったらまたたっぷりと。はい。今度は実際の空間に来ていただけるとすごくいい。どれですか、ちなみに。どれですか、場所は。いや、どこにでもあります。あ、本当ですか。都内ぐらいだと全然行きますけど、はい、南アルプスはちょっと遠いから、はい、ねえ、はい、じゃあぜひ伺いますので、はい、ね、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。はい、今日はどうもありがとうございました。ゲストでございます。はい、はい、はい、どうぞーコースラー。はい、こんにちは。いきなり、いきなり、いいですか。はい、どうぞ。いきなり始めてしまって、はい、シンガーソングライターのゆゆと申します。はい、よろしくお願いします。はい、そして私、ゆゆのパートナーです。ピアニストのエリリと申します。よろしくお願いします。コンソラー。コンソラー。コンソラー。そう、いきなりね、わからない。そういうところが満載なんですね。説明がなさすぎて、いきなりトップギアに。はい、実はですね、はい、今2人でラジオ2本やってるんですけれども、はいはい、空時々空、略してそらそらというラジオと、はい、あと空色自転車で行こう、略して空行こう、はい、このラジオの挨拶が、はい、まあ、昼でも夜でもどこの国でも共通した挨拶ないかなってことで、はい、こんにちは、こんばんはのコーンを取って、はい、あと私たちこのようにいつも羽で空を飛んでくるの で、はい、まあ、そのコーン、ね、コーンと空を合わせて、はい、コーン空、はい、皆さん覚えてください。ゆゆさんの羽はね、はい、最初見た時、あ、かわいいって。これはエリリさんも生えてるんですか？はい、僕も、はい、生えちゃったからね。生えさせてもらって、生えさせてもらって、はい、させてもらって、はい、これ夏はかなり暑いんですよ、ね、すんごい湿度で、はい、もしこの羽で飛べるんだったら、はい、じゃ飛ばないですよね。あ、そうですね。これは1個じゃ無理ですね。はい、すぐにこうね、飛ぶときはものすごいもう大きくなりますから。本当のようにこれはおしゃれなんですが、何者かよくわからないので。そうですね、いきなりね。まず、あれ、ミュージシャンなんですよね。一応、ミュージシャンですね。音楽ミュージシャンと。そうです。歌ってるんですか？はい、あ、歌ってます。シンガーソングライターで、でピアニスト、はい、やっております。テクテク常連の大竹英二さん。はい、大竹さん、ハーモニカの、はい、ハーモニカの世界チャンピオンなんですよ。はい、で、ハーモニカの世界チャンピオンの大竹さんがここでいろいろこう、レッスンをやったりしてて、それをきっかけで、テクテクはこう撮るようになったんですけど、その方のご紹介を。はい、お願いします。あれ、私は跳ねないけど、大丈夫ですか？じゃあ、これで今日で友達になったんで、夜入ってくると思います。それ帰っていいですか？もうこれ、はい、ハイテク設定なんですよ。ハイテク設定です。ハイテク設定で、思いっきり紐が見えてます。そうそうそう、これはまあまあ、はい、これは後で編集で、はい、編集で、綺麗にやってもらって。編集で、結局そんな技術ないですから。とりあえずその、はい、お二人の活動の自己紹介をすると、はい、どういう活動なのか。そうですね、はい、二人で活動しだしたのが2010年の3月だから、まあ2年半ぐらいですかね。うんうん、ね、まだ最近ですね。そうですね、そんなに経ってないですね。まあ、ここには、私自身は2005年ぐらいから歌を作り始めたんですけれども、うん、はい、で、まあ、二人で、まあ、ライブ、大体月に10本ぐらいですかね。そうだね、大体10本ぐらい。8から10本ぐらい、でライブをしておりまして、2年半で今、188本ぐらいに、はい、してきました。まあ、多いですよね、ライブ会場。結構多すぎってよく言われます。どういうところでやってるんですか？ライブハウスとかで。そうですね、ライブハウスもそうですし、あとはストリートライブ、まあ、自分たちでは空道って名前をつけてるんですけれども、うん、はい、まあ、私は千葉出身なんで、はい、海浜幕張っていう幕張メッセがあるとかの、はいはいはい、そこを、まあ、自分の、まあ、拠点として、うん、そこに一本のちょっと綺麗な木があるんですけど、はい、それを空の木と名付けまして、その空の木でよく
空道というストリートライブをしています。じゃあ全てに空というのがもうポイントで入ってるわけですね。そうですね、番組名もそうなんです。そうなんです、そうなんです、はい、勝手に空を自分のものにしてる。言われてみればそうかなみたいな。言われて気づいたもうちょっとこう当たり前になっちゃった感じがあるから改めてそうかな。そうですね、ちょっとこの辺は、はい、まあ、インターネットでも流すんですけど、ケーブルテレビは東急エリアなんですけど、はいはい、地方方面でやるときはどの辺でやるんですか。あ、この辺は世田谷とか、川崎、横浜、川崎はやってます。川崎は駅前で、はい、本当ですか。はい、最近どこでですか。あの東口の、うん、東口、あのおにぎりゴンベイでしたっけ。そう、おにぎりゴンベイ。おにぎりゴンベイ、東口降りるじゃないですか。降りてちょっと左側にこう出る感じですね。あ、そうですね、はい、じゃあ今度手振ったら、え、なよく川崎なんですよ。あ、そうなんですか。じゃあ手振って、じゃあもうぜひいつもこの羽、じゃあ羽つけて言って、誰でしたっけって言わないでください。コラボしましょうね。コラボ、コラボ、ありがとうございます。ぜひぜひ。あ、そうなんだ。そうですね、そう。じゃあ目印はゴンベイです。はい、ゴンベイのあたりで。ゴンベイの前、はい。結構ストリートも熱心にやっている。そうですね。そうですね。なるほど。はい、まあ、とりあえずミュージシャンの方はね、はい、歌ってもらうのが一番分かりやすいので、そうですね、早速ちょっとここで歌っていただければと思うんですが、はいはい、よろしいでしょうか。ありがとうございます。はい、わかりました、はい、じゃあ1曲、はい、2曲やるでしょう。あ、2曲、はい、ちょっと1番ずつ、はい、ショート版で、はい、じゃあ行きましょう。はい、はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。それでは、今から歌を歌わせていただきます。まず1曲目は、ゆゆのファーストシングルですね。はい、はい、自分たちのテーマソングでもあります、はい、空の歌、聴いてください。空は歌い、僕らに勇気を届けてくれる。どんなに遠くても泣いてる曲、ショートバージョンで。ここですね。はい、では続いて、お、なんかできたよ。リーダーです。はい、バンドもやってるんで、ね、はいはい、バンドの方のリーダー、パンダパン。先ほどの空の歌が、ゆゆのテーマソングとすれば、はい、次に歌うパンダパンという曲ですね、はい、今度はバンド、はい、パンダパンマンバンドという、うん、はい、バンドもやってます。バンドパンマンバンド、パンダパンマンバンド、パンダパンマンバンドというね、はい、略して PPMB という、はい、テーマソングですね。
それではこちらもショートバージョンで聴いていただきたいと思います。エリリも歌います。それでは行きましょう。大丈夫？はい、さっきも歌いましたけどね。パンダパン。いやネタあってできないから、僕には絶対できないから、夢なんて諦めるためにあるの誰か教えて。ガラスの向こうで君が笑顔で僕を見ていた。パンダパン、つぶらない瞳は星ぶと歪んだ世界を見つめてるてる。ふとしたことから克服できる、いつからか食べられるようになるものだね。パンダパンマンバンドのリーダーが、リーダーって言うから誰かと思ったリーダー、ちなみにこれは誰ですか？これはですね、リーダーの、あの兄貴なんです。その2005年にですね、まあ、あのとある野球チームを応援するようになりまして、はい、でそこでその野球応援する仲間と、まあ、ふざけて野球の応援歌を作ろうっていうことで。それはなぜとあるなんですか？あ、とある。千葉じゃない、千葉といえば、はい、そうです。だってどこによって、まあ、そうですね、今ちょっと QVC マリーンズとかなんか、ね、変わってしまいましたけど。あ、そうなんですか？はい、そうなんです、そうなんです、そうなんです、はいはい。
で、まあ、それふざけて、うん、まあ、遊びで応援歌を作ったのが。野球も好きだったんですか？野球も実はその2005年以前まではルールさえ知らなくて、私こうハマるとこうなるタイプで友達関係から入った感じ、連れて行かれて好きになってしまったと、はい、で野球の歌を、で野球の応援歌をまあ作り、はい、で、そこからですね、まあ、1年間は何もしなかったんですけど、1年間ブランクがあって、友達の結婚式のお祝いに歌を作っ、もう一回作ってみたら、はい、ちょっと歌を作るの面白いなと思って、うん、そこからまあパッパカパッパカ目覚めして、目覚めてしまいまして、まあ、現在ね239曲になったんですけど、いやでも大体ね、まあほら上川さんも自分で曲で、自分で作られるから、ね、はい、演歌歌手の立場だと、うん、ほらあの歌に目覚めると、はい、大体人の曲から入るんですよ、カラオケで、はいはい、自分で作ろうっていうのはまず皆さん多分演歌歌手は思わないで、まず習いに行こうから入る、はいはいはい、その違いがありますよね。そうなんですよ、だから今目覚めたところが、うん、その応援歌を作って、うん、あのブライダルの、うん、おめでとうの歌を作ってて、うん、はい、作るんだってちょっとすごいびっくりしたんですけど、うんうん、そっか、まあ、その音楽をその歌、うん、本格的に入るのが遅いってことですよね、あ、遅いってことですよ、そうですね、はいはい、もうね、遅い割にはその238点そうそうそう、まあ、多いと思うんですけども、そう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 、アルバム10枚は楽勝です、すごい楽勝です、楽勝です、演歌歌手でやるとそんなに作らないし歌えないし怒られないし出せないみたいな感じですよね、うんうん、作るのは全然苦労しなかった感じです、全然苦労しないんです、いや私結構歌詞もメロディーも同時にできるので、うん、だから後からこの歌詞悩んだりとかそれもないので、うん、もう本当に大抵が本当1曲、まあ、大抵本当30分ぐらいで作るので、さっきの パンダの歌はもうあれもあれはあのアルバイト中に10分ぐらいで作ってました。前よりできちゃってアルバイト中にアルバイト中に。そうなんです。よく分かる。大体曲生まれる瞬間そこなんです。楽しそうだし。そうなんです。アルバイト中に。エケしてそんなもんですよ。2005年からなんで、はい、7年。そうですね。7年ですね。はい。で、その間ずっとソロでやったんですか、その今組むまでは。そうです。2010年にエリリとは出会ったので、うん、それまではあのライブとか全くしないで、あのインターネットの中だけで曲を、うん、まあ、配信じゃないけど披露して。それは鍵盤で。あ、じゃないです。はい、自分でちょっとまあちょっとだけギター、はい、作曲のためにできるので、はいはいはい、まあ本当にコードは10個ぐらいしか知らないんですけれども、うん、その中で、まあ、すごいですね。コード10曲で200さん何重なってる曲もあるって感じですか、ね、そうですね、もうこれ抜けてあるかもみたいな、すごい短い曲とかもね、そうですね、短い曲とかもね、それはなんでライブをしなかったんですか、いや、もうその昔その歌う人前で歌うなんてもうもってのほかだったので、うん、まあ曲は作るけどその誰かに歌って本当歌ってほしかったんですけど、はい、でもやっぱりそうするといろいろね、あのなんかお金がかかったりとかするので、じゃあしょうがないから自分で歌おうっていう感じで歌い始めて、で、まあ、エリリと出会うようになって、はい、本当それまではもうライブはしたくないのでやめようかなと思ったんですけど、うん、エリリと出会って、で、なんかまあちょっとこのね、あのいろいろこう優しいピアノで支えになってきた、はい、包んでくれるのでなんか支えてる感じしますね、とっても雰囲気的に、なるほど、エリリさんの話を、はいはい、エリリさんの音楽人生の始まりはどうですか、僕の始まりは最初にピアノがあったのが3つの時なんですよ、はい、ね、お坊ちゃまなんですか、いやじゃないです、ね、全然あの近所にたまたまそのピアノをしてる方がいて、うん、でなんか自分でやりたいって言ったらしいんですけど、そこから高校出るまで15年間ぐらいは、まあ、いわゆるクラシックピアノをずっと習ってたんですよ、うん、で中学に入ったぐらい、もともと音楽は僕ほとんど聴かない子だったんですけど、はい、中学に入る時かな、うん、友達からあのウォークマン、当時カセットのウォークマン、はい、あね、うん、だってみんなそれで音楽聴いてて、はい、そこにあの小室哲哉の作った曲がいろいろ入ってたんですよ、うん、で小室哲哉という方の存在を知って、うん、あ、そのピアノよりもそのシンセサイザーがかっこいいなって憧れるなって、で親に頼んで買ってもらって、うん、でバンドを組むようになったんですよね、はい、で中高とまあいろんなカバーのバンドをやってて、うん、で打ち込みが楽しいなって、うん、いうことになって、はい、音楽の専門学校に行ったんです、はい、打ち込みで、でまあそこで、専門、うん、打ち込みの云々を学んで、うん、で卒業してあの着メロの仕事をしてて、はい、25ぐらいまで、はい、その
まあ、いわゆるデータ打ち込み系ですよね、うんうんうん、まあ、やりつつでもなんかやってるうちにやっぱ僕はこのもともと弾くのが好きだなっていう風になって、うん、で25ぐらいからいろんな音楽仲間づてで紹介されてシンガーのバックで弾き出すようになったのがちょっと2005年なんですよね、うん、まあ、それがシンガーバックでそうですね、まあ、いわゆるライブで、はい、ライブで後ろでサポートする、うんうん、それをちょうどやりだしたのが2005年だから、うん、ユーが音楽を始めたのと同じ年なんですけど、うん、たまたま2005年でまあいろんなところでライブやるなって出会い出会いで、はい、重なる2010年に出会い、うん、今に至るという感じですね。なるほど、はい、今はこれだけのユニットがメインだけですか。そうそうそう、他もちょっとやってるんですけどサポートやる、ええ、はいはい、つつ自分一人でやることはないってことですか。そうですね、ソロでやることはないです。歌わないですか。あ、歌わされてます。さっきなんか言ってましたよ、ご一緒にじゃないけど、ね、ちょうど一番欲しいのパンダパンでそこにしたはいみたいな、ね、これはなんかお笑いとかじゃないですよね。なんかね、お笑いも考えてますね。なんかそうなんですよ、ミュート漫才みたいな。まあ、ゆうが本当にいろんなこと好きでもうどんどん振ってくるんで、そう、もう弾くだけじゃ済まされないですね。で、2人が知り合ってコンビ名がユリリなんですね。あ、そうですね、はい、2人合わせてユリリと。なるほどね、はい、まあ気にかかるところはエリリなんですけど。そうなんですね。そうなんですね、そうですね、マリーな前なんですね。そうなんですね、ユーとエリリ、エリリで知られたらもうガールズユリとかと思うんです。みんなですね、絶対。これもうね、話すと長くなるんですけどね。まあ、かいつまんで言うと僕はモームスが好きで、もともとアイドル、はい、で、モームスに今卒業したんですけど、亀井エリちゃんという子がいたんですよ、はい、ロッキーメンバーの亀井エリちゃんという子が、うん、でその子が大好きで、うん、で、まあ、プロとして活動していく上で、うん、僕は本名イガラシっていうんですけど、はい、イガラシって面白みがない、何かインパクトを与えたいっていうんで、はい、冗談交じりにじゃあ僕のことエリリって呼んでって言ったら、うん、あ、最初エリリン、その亀井エリちゃんが、そう、エリリンって呼ばれてたから、なぜかね、同じように呼んでほしかったんでしょうね。で、自分の記憶なのか。そうですね、もう記憶がねじまってるんですけど、エリリンって呼んでって言ったら、うん、思いのほかこう浸透してしまって、出身がつかなくなってしまったんですよ。で、そのエリリンという名前でこう人づてに紹介されてって、ユイに出会って、うん、で、なぜかユイに出会った時にそのエリリンの運が取れたんですよね。ね、なんかしりとりじゃダメじゃないですか、運って。そうそう、終わっちゃいますから。そうなんですよ、終わりが良くないって、運がポロッと取れて、で、残ったのがエリリンという名前で。なるほどね、本当だ、長いね。もっと長い。そうなんです、なかなかね、かいつまめないね、申し訳ないです。これ、その音楽の仕事していつか共演することないですか、亀井さんと。ああ、そうですね。まだない、でももう、多分、第一線を退かれちゃったから、そうなんですね。そうですね。なるほどね。はい。で、このユニット、ユリリさん、うん、はい、お二人は、はい、今後どうなっていくんですか、目標とかこう、うん、活動、ね、うん、まずほら、二人で立ち上げた会社があるんですよ。そうなんです、実は、はい、全然まだ実はですね、ここに書いてあるんです、はい、書いてますね、ユーという本当に会社の組織になってる。まあ、でも株式でも有限でも何でもないです。そうですね、会社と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 言って自称だそうです。はい、自称会社のオフィスユーという、これはですね、私は昔からイベントとか結婚式とかの司会を、はい、業を、はい、やっておりまして、うんうん、で、まあ、エディリーこうピアノがね弾けるので、はい、なんで、まあ、結婚式イベントの司会で演奏もやりま、はい、格安でやりますよという、はい、そんな感じで、エディリーさんずーっと前ずーっとカメラ目線どこ見てようかなみたいな、すいませんね、もうほとんど音カメですね。ですよね、だってユイさんはこっち見たりあっち見たりずっとね。すいません、なかなかちょっとテレビに慣れてなくて、なんでそんなに、こっち側にもあります。あ、こっちもありますね。こっち側にもあります。なんでここしか見ないのかなって思ってて、なんかもうこれ固まっちゃってますね。すいません。そうです、はい、はい、そんな感じで、そうそう、そんな感じで、ね、結婚式のあれはね、はい、ありましてね、はい、あとはいろいろ情報があるんですか、ブログとか YouTube とか、そうですね、とか、はい、そうですね、はい、ブログが PR をそのまましてもらってもらって、あ、いいですか、はい、ほら、まずだってオフィスユーで必ず特典があるじゃない、うん、そうなんですね、オフィスユーはですね、はい、まあ、結婚式にしろイベントにしろ、なんかなんだか依頼をいただくと、うん、無料であなただけのオリジナルソングを1曲、はい、作らせていただいておりますので、はい、そんな特典があるんでね、ぜひぜひ
読んでいただければと、はい、で全てまあ情報はね、あのブログのゆう音符の倉庫というブログで、はいはい、こちらで確認することもできますので、はい、はい、あの覗いていただきたいなと思います。はい、でさっきあの歌った、空の歌というね、ゆうのファーストシングルなんですけれども、はい、今度ですね11月にはあのオムニバース CD ね、はい、はい、発売に、はい、そうですね、はい、空の歌と、はい、オムニバース CD、 これは11月のあ10月だ10月21日に発売なんですけれども、はい、でその中にはですね、前あの以前ちょっとエリリ、ゆうとエリリでですね、はい、群馬大学に遊びに行かせていただいて講演会をさせていただきまして、そこで学生さんとですね一緒にあの共同で歌を作ったんですよ。でその歌を収録して、まあ、群馬なのでこんにゃくが、まあ、有名なので、こんにゃくの歌という、それでね、はい、ここにこんにゃくの歌って何かなって思ってたんですよ。これその場でですね、学生さんに、まあ、こんにゃくといえば何を思い浮かべるかって聞いて、うん、まあ、そのワードを、80名いたんですけども、はい、40名40名に分けて、キーワードの言葉とあとこんなメロディーをにしてほしいっていうのがあったら集めまして、その場でそれを組み合わせて即興で作った歌なんですけど、こんにゃくといえば何が浮かびますか、うん、おでん、ね、おでん、ね、おでん入ってますね、歌詞にね、ひじきとかですか、ひじき、オムニバース CD にはですね、ゆうゆうとえりりのオリジナル、いつも書いてるオリジナルのポストカードが楽天で入ってます、はい、いつもは1枚200円で売ってまして、これポストカードなんですね、ポストカードなんです、ちょっとこのね、はい、あの入り、救急な感じで、随分目が死んでますね、目がちょっとユリインベーダーみたいな、これなんかインベーダーになってる、そうなんですよね、はい、インベーダーの、そうなんです、うんうん、でいつもね、あのいろんなその曲にちなんだ絵を描いてポストカードとして売ってるんですけど、実は今日あのテクテク TV ということなんで、はい、このテクテク TV のあのオリジナルポストカードを書いてきました。はい、はい、それをですね、あの今日見てくださってる方のから、10名に、はいはい、プレゼントしようかなと思いますので、欲しいという方はここに書いてあるゆゆアットマークハッピードットネーム、はい、はい、ここまでポストカード欲しいよテクテク TV 見たよって言ってくれれば、はい、抽選で10名の方に、はい、プレゼントしちゃおうかなと思います。サインつけてね、10名来るかなって感じ、10名来て、大竹さん、大竹さん、もう永遠知ってる人だったでしょ、身内で固めるぞありがとうございます、私にもいいですか。私からはね、あのその2人だけじゃなくて、その、まあ、さっき紹介した PPMB というバンドでも、はいはい、あの活動をしだしまして、はい、12月24日にワンマンをね、PPMB バンドでの、コロナ増えるだけじゃなくてですか。これが両方全員全員両手になるとか、でもこれだけだけになるって、指でやるとこれだけになる。これちょっと僕の人みたいな。ちゃんと人間がいるってこと。ちゃんと人間が、はい、おりますので。これだけだとパパ人形劇。よろしく。それも新しいね。いいだと思う。ありがとう。よろしくお願いします。人形劇だったらどうぞ。はい。まあ、あのライブはいろいろロジャライブも多いと思いますけど、はい、あのライブハウスで、はい、まあ、拠点のところがあればいくつか教えてほしいですけど、うん、はい、そうですね、あの毎月出ているのを出させていただいているのが、はい、銀座のミーアカフェさん、はいはい、あとはあの秋葉原にあるドレス秋葉ホールさん、はい、うん、はい、が、まあ、マンスリーで出演させていただいて、そうですね、マンスリーなんですね、はい、ありますね、はい、で必ず、まあ、ほぼ必ずその、うん、自分誕生日が3月3日なんですけど、はい、3月3日、そうなんです、うん、であとエリリが9月4日なんです、はい、けどその誕生祭も、まあ、今までほとんどミーアカフェさん、まあ、ちょうど半年に1回なんですね、うん、はい、ね、大きなワンマンミーアカフェはだいぶ拠点なんですね、だいぶ拠点です、かなりいつか乗っ取ろうというぐらいそのぐらい拠点です。オーナーもびっくりでしょ、ね、あのミーアカフェはね、テレビでも取材に行ったことがあるんですよ、すごい、いやね、つながるってこと言ってみたいなと、ね、今度ね、ぜひ、はい、いや、まあ、歌うのは上だと思って、いいと、いや大丈夫ですよ、宮川さん、宮川さんは何でもありな、何でもありですよ、本当に、うん、演歌イベントやってみたらいいんじゃないですか、はい、そう、あ、じゃあすごいじゃん、今度ね、私たちのワンマンにぜひゲストで、ぜひ、よし、決定例だね、あの、ホームページとかはあるんですか。ホームページはもうそのブログのゆゆ音符の倉庫が、うん、はい、今ホームページ代わりになってます、ね、ゆうさんだけだとあんまり検索でいろいろ出てくるじゃないですか、うん、検索ワード で、ね、はい、あの一番に出やすい言葉いくつかある、うん、一番に出やすいのはでも、まあ、やっぱりゆゆ音符、ゆゆ音符、はい、はい、ゆゆはあのアルファベットの小文字の YUYU、うん、はい、ゆゆ音符って入れていただけると、うん、はい、すぐに出てくると思いますので、うん、はい、なるほど、
ゆうゆうは小文字なんですね。ゆう小文字ですね。はい。まゆうまゆう。まゆうまゆう。はい。まゆうまゆう。その他いろいろ Facebook とか Mixi とかもやってるので、ちょっとブログを見ると、そこにも飛べるようになります。メディア多いですね。ラジオもいっぱい。そうですね。ラジオもたくさんやってますしね。最近ツイキャス、ツイッターがやってる動画サイトのツイキャスでも番組やってて、ユリリ TV というね。ユリリ TV という。はい。はい。なるほど。やってますので、ぜひ。ね、そうですね、徳島の、芋棒というお菓子なんですけど、まあ大学芋のスティック状の大学芋みたいな芋にね芋になんか縁があるのね、そうなんですよ、芋棒、はい、その芋棒のテーマソングを作らせていただいたのと、あと同じ徳島でですね、ジージーのキノコという、はい、椎茸なんですけど、こちらもテーマソングを作らせていただいたので、はい、また11月に徳島にライブに、はい、行くので、はい、こちらもぜひ3日と4日になってます。そうですね、はい、はい、よろしくお願いします。はい、お二人、ゆりりのお二人でございます。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。バイソラー、バイソラー、バイソラー、コンソラバイソラー。はい、エンディングでございます。エンディングでございます。はい、今日もいろいろとねえなりました。いや、建築のこともね、お聞きしてとってもそうなんだって。まあね、やっぱ違う業界になると全然わからないですからね。わかんないですね。インタカシュ大門さんはいろいろ活動しておりますが、最近の PR 的には特にないですか？そうですね、年末にかけてですから、やっぱり演歌歌手ってやっぱ呼ばれて忘年会的なもののパーティーのゲストとか、はいはいはい、まあ、おいおい自分でもディナーショーとは思っているんですけれども、その前にやっぱり何でしょうね、呼ばれていくイベントが多いですね。伊藤洋華堂さんとか、イオンとか、そういうところのイベントが多いです。なるほど。じゃあ、まあ今から忙しい時期に入るわけです。もう11月はほとんど出てますね。あ、本当に。はい、おかげさまで。なるほどね。はい、まあ、とりあえず僕の方は、11月の3日と4日、はい、世田谷線の世田谷駅でお祭りがありまして、楽市楽座って思って、はいはい、そこで歌います。楽市楽座は結構有名なお祭り。それはね、です。いや、結構最近なんですよ。あ、そうなんですか。始まってまだ8年、9年、10年ぐらいかな。ボロ市が有名なんですよ。なんか、まあ、エリア的にはボロ市のエリアと被ってるんですけど、ボロ市のとこで楽市楽座というイベントが。ボロ市っていうと意外とだから古いものを。ボロ市はもうめちゃくちゃ、それこそ江戸時代からある有名な。じゃあなんかちょっといいものをね、鑑定団的なものを探しに。そうですね、古物が好きな人、古物商みたいなのがいる。でもかなりマニアックですよ、ボロ市は。壺みたいな感じで2回やるんですけど、それこそ刀の唾とかで。マニアックですよ。それはだ誰が買ってくんですか？いや、それ刀の唾好きが集まってくるんですよ。お主見つけたぞみたいな感じですか？そうなんだ。最近はだいぶ古着とかね、現代風なリサイクル、フリマ的なものも多いですけど、例えばアンティークな着物とかあるんですかね？もう元々はそれだったんですね。元々はそれだったんですね。そう、歯切れとか、それでボロ市っていうらしいです。そういうボロを売ってたからっていう。ちょっと興味がね、あります。すごいですよ、ボロ市渋滞が起こりますから。ああ、そんなですか。じゃあ徒歩で行かないとテクテク。そうですね、世田谷線ももう駅大渋滞ですから。すごいですね。へえ。なので、まあ車輪功が一番いいと思います。じゃあ頑張っていきたいと思います。はい。ぜひ。はい。まあ楽市の方もぜひ。はい。はい。今一瞬あれと思ったんですけど。はい。じゃあエンディングということで、恒例の神々の曲で終わりたいと思いますが、今日は光の帯という曲を歌いたいと思います。昔にいた寝室の
どうもありがとうございました。